そもそもラジオ、この番組は転職の思考法、天才を殺す凡人、これからの生き方の著者である北野結雅がそもそも論やキャリア論についてぬるく考えるラジオです。今日は勝てる土俵を見つけよう、そのために知恵を使おうという話をしたいなというふうに思っています。勝てる土俵、そしてそのために知恵を使おうという話です。で、先日ね、レオスキャピタルワークスという会社の藤野社長さんという方と対談したんですけど、まあ面白かったですね、その話は。まあ面白くてですね、その話で出た勝てる土俵を見つけようという話をしたいと思ってます。で、この話をですね、聞いていただけると、まあどんな場所で働いててもどんな仕事をしていても自分が勝てる土俵っていうものを見つける、そのコツっていうのを知ってるっていうのはものすごく重要だと思うんですね。知っといて損はないと思うので、皆さんのですね、キャリアや、ビジネス、あるいは、そうですね、成果に少しでも役に立つんじゃないかなと思って、この話をしたいと思っています。はい、ということで、そもそもラジオ始まったんですが、皆さんお元気でしょうか。僕もですね、元気に過ごしております。で、ですね、この番組をですね、収録しているつい先日、レオスキャピタルワークスというですね、会社のですね、藤野さんという社長さんとお話ししました。藤野さんとはね、実は2回目でお会いしたことがありまして、1回目はですね、日経ビジネスさんでの対談でお話しさせていただいたんですね。で、その時はですね、割と僕がいろいろ藤野さんにお話を聞くっていう感じだったんですけど、今回はレオスさんがやられているイベントフォーラムにですね、ゲストとして呼んでいただいて、藤野さんと対談させていただくと、まあそういう企画になってました。でね、僕もね、まあ、40分かな、45分間ぐらいだったんですけど、まあ面白くて、藤野八さんの話は本当面白いんですよね。いつも面白いんですけど、で、結構ね、藤野さんって本たくさん出されてるんですよ。で、藤野さんのことご存知ない方もいらっしゃるかもしれないんですけど、まあ、レオスキャピタルがやってるね、ひふみ投信っていう、投信があるんですけど、この投信ね、多分今この数十年間で日本で最も成功してるかな、成長している、投信でして、まあ、国民的な投信っていう風になるんじゃないかっていう風に言われてるらしいです。っていうぐらい、すごくですね、投資家として日本を代表する成果を出されてる方なんですけども、でですね、まあ、いろんな面白い話があったんですけど、僕が一番面白かった話が、懸賞ですね、懸賞金とかの懸賞のを大学時代に藤野さんがやっていたっていう話がすごい面白かったんですね。で、ものですね、この話のきっかけは僕がですね、ある質問をしたんですね。それが、藤野さんって本たくさん書かれてますけど、なんで書かれてるんですかっていう質問をですね、対談の時したんですね。で、藤野さんってたくさん本書かれてるんですよ。最近下校のミストっていうね、下校、お酒を飲まない人のね、経済人の本みたいなの書かれたりとか、めっちゃ書かれて、なんでこんな書かれてるんですかって聞いたらですね、意外な答えが返ってきて、それが、まあ私、もともとは運用よりも本書く方が得意なんですよ、文章書く方が得意なんですよって言われて、めっちゃ面白いと思って、どういうことっすかって聞いたらですね、大学時代に藤野さん、なんかこう、検証のですね、検証、文章を書いて検証を、するっていうものを乗ってですね、結構賞をなんか数百単位で取られてたらしいんですよ。数百単位ですよ。検証コンテストみたいな、あるじゃないですか、文コンテストみたいな。で、その数百も取れてやばくないですかみたいな話なんですけど、その戦略が面白くて、藤野さんがその対談でおっしゃっていたのが、検証、どのコンテストにですね、応募するかどうかっていうので、3つの基準を設けていたと。1つが、賞金が少額であること。二つが、マイナーで面白くないテーマであること。え？って感じじゃないですか。三つが、優勝したとしても人生の道が開けないことって言ったんですよ。え？逆じゃない？って思いません？賞金が小さくて、マイナーで面白くなくて、優勝しても道が開けないことを好んで選んでたっていう話なんですよ。めっちゃ面白いですね。で、僕この瞬間に、あ、逆張りじゃん、まさにって思って、めっちゃ面白いと思ったんですけど、で、藤野さんがおっしゃってたのが、やっぱりこういう3つのテーマって、まあ誰もエントリーしないじゃないですか。なので、1校あたりですね、エントリーしても30エントリーぐらいしかいないらしいんですよ。30エントリーぐらい。で、30エントリーのうち20エントリーぐらいは、まあ、そもそもですね、まあもうこう、
箸にも棒にも引っかからないみたいなものを、まあそらそうですね。それはイメージ湧きます。で、ということは残り10ぐらいなわけですよ。ということは、上位の 2、3%、20%、30% に入ればですよ、自然と優秀賞とか最優秀賞みたいなのを取れるみたいな、そういうですね、あの三段でこのエントリーをしまくってたらしいんですね。で、でもだったら、でもそんな賞を取っても意味ないじゃんって思うかもしれないんですけど、その先を見られているらしくて、要はですね、例えば青森の青森とかで、そういう青森のなんとかについて書いてくださいみたいなテーマがあるわけですよね。で、それで受賞するわけですよ。受賞する。で、しかもですよ、その審査員とか公開されていますよね。で、その審査員とか公開されている人の論文とか本とかを読むらしいんですよ。で、その人が使ってる単語とか言葉っていうのがあるわけですよね。その使ってる単語とか言葉っていうのを最初の200文字とか300文字ぐらいに入れ込むらしいんですよ。そうすると、まあ、受かる可能性が極めて高くなるっていう3段で選ばれてたらしくて。で、例えば青森行きますってなったら、その賞金とか、そう、こういうコンテストって、受賞したらですよ、そこに行くまでの交通費とか出してくれるじゃないですか。しかも、偉い人と知り合えるっていう。で、そっちに価値があると思ってやってたらしいんですよ。で、僕その時にお伝えしたのが、若い頃から投資家そのものですねって言ったら、ねじまさんも当時は別に自分で認識してなかったらしいんですけど、今振り返ると、もう本当に投資家としての仕事そのものだったっていうのをおっしゃってて、まあ、だから書く方が得意なんですよねっていうのをおっしゃってたんですよね。めっちゃ面白いなと思って、これ。何が面白いかというと、まさに勝てる土俵を見つけたわけですよね。そのために知恵を使ったわけじゃないですか。普通、多くの人ってですよ、レッドオーシャンっていうか、敵がたくさんいて、で、勝ったら一発逆転みたいな場所で戦おうとするじゃないですか。例えば、ショーであれば、超王道の、あの、一番有名なショー、みんながエントリーするショーっていうのが選びますよね。でも、それって当然、めちゃくちゃ倍率高いわけですよ。しかも、まあ、名誉職みたいなのがつくんで、賞金とかも実質的には少なかったりするわけですよ。だから、勝てる確率とか考えると、期待のリターンというのは少ないと。でも一方で、こういう、一見すると人気がなさそう。でも、その、実は賞金ではなくて、言葉に定義されていないリターン。例えば今回の例であれば、まあ、青森行きますとか、地方行きますとか、偉い人と出会いますみたいなものっていうものに関しては、すごく、価値があるというか、価値があるんだけど誰も気づいてないから、競合はいないわけですよね。これってね、本当投資のそのものですよね。で、よく言うように、ピーター・ティールっていうね、投資家、伝説の投資家が言うように、あなただけが知っている真実は何か、あなただけが知っている価値は何かっていうものが投資の本質であるっていうふうに言ってるわけですね。あるいは企業の本質ですって言ってるんですね。で、これと全く同じだなっていうふうに思ったっていう話です。で、結構ね、これ僕、これまでね、いろんな VC の方とか、そういう有名な投資家の方とも何人か対談とかさせていただいてきたんですけど、結構文章を書くの好きな人多いですよね。なんかそれちょっと意外だなっていうふうに思いました。はい、ということでですね、今日のそもそもラジオなんですが、勝てる土俵を見つけよう、そのために知恵を使おうという話をしました。で、あの、結論としてはですね、多分皆さんの仕事の中でも、職業とかキャリアの中でも、王道のね、キャリアとか部門っていうものは、ライバルも多いと思うんですよ。でもそうじゃなくて、実は誰もが気づいてないけど、その先に価値があることっていうものを探してみるのもいいんじゃないかなっていうふうに思いました。はい。ということで、今日の一答ということで、本家ね、そもそもラジオでは、今日の川柳っていうのがあるんですが、こっちの YouTuber、そもそもラジオではですね、今日の一答っていうのを送りたいと思っています。そうですね。うん。あなたの職場にある、目に見えない、言葉にできてないけど、価値のあるものっていうのを探してみてはいかがでしょうか。はい、ということで、そもそもラジオ面白かったですね。チャンネル登録ぜひお願いいたします。では必ずお願いいたします。あとですね、私が最近始めたオンラインサードプレイスショーズ、ぜひですね、ご興味ある方いらっしゃればエントリーいただければなというふうに思ってます。順調にですね、増えていって、今80人ですね、になりました。はい。では、そもそもラジオ、また会いましょう。さようなら。